そんなペナン島の新婚さんの朝ごはんを覗いてみることにしましょう。今回お邪魔するアイノスは郊外の住宅街にあるこちらの大きな一軒家。広くて綺麗なリビングルームですね。そしてシンプルにまとまったダイニングの横にある大きなキッチンで朝ごはんの準備をするのが新妻の少林さん、29歳。まずはこのたっぷりのエビの殻を使ってペナン名物の麺料理を作ります。大量のエビの殻を軽く乾煎りしたら、少量の水と一緒にミキサーに入れスイッチオン。ペースト状になった殻をこしながらエビの旨味だけをぎゅっと絞り出します。そこに骨付きの豚肉、チリソース、氷砂糖などを加えてひと煮立ち。食欲をそそるいい香り。その間にエビをチリソースで炒め、食感を楽しむため太さの違う2つの麺を器に盛り付けます。麺の上に先ほどのエビやゆで卵、豚肉などを乗せたら、エビのうまみが詰まったスープを注ぎ、フライドオニオンを散らせばペナン名物ホッケンミーの出来上がり。2品目は鶏料理。味が染み込みやすいよう切れ目を入れ、ブラチャンと呼ばれるオキアミを発酵させた粉と砂糖、醤油、小麦粉などを加え、しっかりと混ぜて肉全体に衣をまとわせます。あとはよく熱した油に入れてきつね色になるまでカラリと揚げるだけ。これで朝からボリューム満点、ブラチャンフライドチキンの出来上がりです。ここで奥様、次なる料理の食材を取りに冷蔵庫へ。では冷蔵庫の中身を拝見しましょう。整理された棚で目を引くのが飴やチョコ。甘党の旦那様のためにいつも欠かさないようにしているんだとか。3品目はサラダ作り。玉ねぎ、唐辛子を細かく切ったら、酸味のある若いマンゴーと人参を千切りにします。そこに砂糖、干しエビのパウダー、焼いたスルメを加え、全体をよく混ぜ合わせればアジアンテイストなサラダ、マンゴーケラブの完成です。さあ、これで朝ごはんの準備がすべて整ったようですよ。それではこの朝ごはんを作った奥様のお顔を拝見しましょう。少林さん、マレーシアはペナン島の新婚さんの朝ごはん、奥様のお顔を拝見。少林さん、トマパキ。明るく元気な少林さん、今朝のメニューを紹介してください。これはペナン名物のホッケンミーです。たっぷりのエビの殻と豚の骨からいい出汁を取るのが美味しく作るポイントで、母から教わりました。ダーリンもこれが大好きなんですよ。ブラチャンフライドチキンはオキアミの独特な風味が効いた衣が癖になり、ついつい食べ過ぎてしまうほどの美味しさ。色合いも綺麗なマンゴーケラブは、若いマンゴーの酸味と唐辛子の辛みが絶妙にマッチした一品。
うちのダーリンはとっても優しい人なんですよ。今起こしますね。一体どんな旦那様なんでしょうか。こちらが旦那様のイウキョンさん。 IT 企業に勤めています。もともとは大学の同級生だったお二人、家が近所だったこともあり自然と仲良くなり交際に発展、5年の愛を育んだ末にゴールインしました。さあ朝ごはん、お味の方は？哇，非常新鲜，很好吃的这个辣味锅。哇，谢谢你这么早煮那么多好吃的。不客气。好吃吗？很好吃，非常新鲜，如果新鲜一步。谢谢你，爱你，非常幸福，可以娶到你这么美的老婆，我爱你。我也爱你。ラブラブで幸せいっぱいのお二人、マレーシアはペナン島の新婚さんの朝ごはんでした。